ちは。今日もよろしくお願いします。懐かしい曲です。中学校の時に流行ってました。私このまま何ですか、見つけにくいものですか、カバンの中も机の中もだけれど見つからないのに、まだまだ探す気ですか、それより僕と踊りませんか、夢の中へ行ってみたいと思いませんか、うふふ。中学の頃ね、中学校の頃です。私は二十歳にちょっと過ぎでした、うん、当時ね、あの井上陽水さんはこういうアフロヘアをちょっと結構でかかったと思う。でかかった、もっとでかかったと思う、うん、それでなんだね。あの当時聞いた話によると、その井上陽水さんのそのカアフロヘアの中に、あの陽水さんが寝てた時に子猫が潜り込んじゃって、取れなくなっちゃった、出れなくなっちゃったっていう話を聞いて、それを思い出して今日は絡まっちゃった。そう、今日はねちょっとピンクでイメージを変えてきて、いいですね、うん、ただね、50年前でしょ、はい、当時私もちょっとスレンダーだった、うん、でも今日、ね、立派になっちゃって、張り込んでこの格好してきたけど立派になっちゃって、すごいな。私も聞こえてたけど、でもここはしぼんじゃったけど、私食べ食べとる、食べとつらい、かわいそう。愛も同時にしぼんで今は悲しい。夢もない、夢も何もないけれど、いくらね当時イケてるお姉さんでもお兄さんでもさ、50年経つとさ、こんなになってんじゃないかなって、アフロヘアで頑張れて、でも今こんなになっちゃってたりして、50年前よく見えますか、よく見えてますか、すごいよ、こんな風になってんじゃないかなって、うんうん、私もすっかりこんなになっちゃって、でかでかでか、何ヶ月11ヶ月、あれデトランジャー、11ヶ月デトランジャー、ずっと溜め続けてる、うん、いつの中で、あのお腹の中で育ててますか、夢を育ててます。夢いいね、どんないい子が出てくるかいって。でももう一度、もう一度夢見てね。うん、そうね。うん、最後の夢。そう、飛び立ちたいと思います。はい、うん、どうもありがとうございました。